7月13日木曜日です。結構ね、風がありますね、今日。アロハグモーニング、おはようございます。今日は7月13日、時間は朝の6時です。場所はジーパー、今日の潮は中潮、上げが朝の7時少し前、もうすぐですね。下げはお昼の13時半となってます。最近コンスタントに南風が吹いている湘南エリア、今日はどんなコンディションでしょうか。ということで早速ドローンで上空から波をチェックしていきましょう。レッツゴー。はい、いかがでしたでしょうか。今日の茅ヶ崎の波は腰、本潮が強く、面がガタガタといった感じです。しばらくこのコンディションは続きそうです。風はね、結構強まってくるみたいですよ。ということで、Mahalo for another beautiful day. I'll see you guys later. Bye for now. じゃあね、バイバイ。